Real store, real store. Discount. とか1個大体2万円ぐらいで売ってました。今日も関西万博にやってきました。今回は、日曜日ということで、万博週末どれぐらい人多いのか調査していこうと思います。もう今日日曜日ということで、日曜日のちょっと夕方なんでちょっと少ないかもしれないですけど、多分でも土日はさすがに多いやろということで、ちょっと万博内調査していきたいと思います。それでは行ってみましょう。なんかすでに出てる人結構います。だいぶ出てるよ。ということで今回は日曜日に万博に行って人がどれぐらい多いのか調査してきました。これ日曜日の夕方撮影してるということもあって帰っていくとめちゃくちゃ多いですよね。で日曜日の夕方から行く人はめっぽう少なくてめっちゃラッキーみたいな感じでした。だいたいこれ5時半ぐらいなのでみんな全然日曜日の夕方は行かないんだなと思います。結構狙い目かもしれません。さあ全然入る列は少ないな。全然入る人はいなさそう。全然人は入ってないです。出ていく人が多すぎでしょ。ちょっと多すぎでしょ、出ていく人。今日も万博にやってきました。空いてます。めっちゃ空いてる。なんかそんなどこでも入れそうな感じではありますね。めちゃめちゃ空いてるで、結構。思ったより万博会場日曜日空いてました。多分修学旅行だったり平日で来る学生の方が少ないから少なく見えるのかなとは思いました。でももしかしたら週末の方が良さそうかもみたいなぐらいの量ですよね。週末の方が全然いけそうです。日曜やからなんかな。今日も脈々拝んでいこう。かわちいねあれは。なんか平日より人少ない気がする。全然平日の方が人多いわ。あ、でも並んでる列の量が違うかも。あ、全然並んでる列の量が違いますね。これ何分ぐらいですか？はい、90分ぐらいです。わかりました。ありがとうございます。でもアメリカ館は90分ぐらい待ちで、この現在見てもらってるフランス館は40分待ち。長蛇の列っちゃ長蛇の列なんですけど、そんなに平日とは変わらない量なのかなって思いました。40分から50分ぐらいって言ってましたね。なんか別にそんなに変わらん気がします。平日の方が混んでるかもしれません。多分5時か。今5時か。5時でした。今5時でした。5時っていうこともあるんやと思うねんけど、多分そんなに変わらへんかな。一応円形リングの上登ってちょっと降りてみながら、全体を見渡せるので一回撮ってみたんですけど、そんなにさほどバーっていう人はおらん日曜日でしたね。日曜日だからかなっていうぐらいなんですけど、もう日曜日なんかうじゃうじゃおるんかなって皆さん思うけど、行きやすいのがその土日なのかもしれません。降りてちょっと歩いたんですけど、今まで言ったことちょっと撤回かもしれません。結構多いってなりましたね。5時台やけど結構多いってなりました。正直もうここで結論言っちゃうと平日と変わらんなっていう印象でした。コモンズ A とかなんか真ん中ぐらいに来たんですけど、平日より人少ないって言ってごめんなさい、めっちゃいます。すごい今びっくりしました。今6時半ぐらいなんですけど、思ってるよりいますね。まだまだこんな感じです。行列がすごいわ。全部列が多いな感じですね。すごい人やわ。とりあえずパビリオンの中はどれぐらい人おるのか調査したいんで、コモンズから入っていこうと思いました。コモンズ A に入ったんですけど、ちっちゃい国の集まりのパビリオンなんで誰でも出入りできて、結構列は普段から並ばないところなんですけど、ちょっと並びがあったかなっていう感じでした。
ちなみにコモンズ絵結構面白かったのでレビューさせてほしいんですけど、ちっちゃい国ならではの紛争地帯の近くだったり、なんか普通じゃ行きづらいようなところの集まりが多かったのですごく良かったです。絶対クラッシュのやつ叩いたらどんな音出るんですか？あ、いいんですね。ありがとうございますボリビアとかも紛争してないから、まあまあ行きやすいっちゃ行きやすいと思うんですけど、アフリカやから遠いし物理的にちょっと遠いなっていうところ、他にもいろいろセーシェル諸島とかもうなんかいっぱいあって、細かいのいっぱいあって、俺知らんかったって国もいっぱい出てくるんで、結構なんかちょっといろいろな国見てみたいなって方にはすごくおすすめです。コソボとかってあんまり知る機会少なくないですか？ヨーロッパの東の方でセルビアの下とかの国なんですけど、山々に囲まれてそうな感じですよね。正直このコモンズで見てちょっと行ってみたくなった国の一つです。ここソロモン諸島もすごく行きたくなった国のもう一つで、もうなんかめちゃくちゃ民族っぽいのがいっぱいあったり、海きれいなん最高ね。僕海大好きなんですよね。ちょっとどうしようもないぐらい行きたくなりました。この辺のコモロとかウガンダとか行ったことある人おる？ルワンダとかマジで行ってみたいねんけど、なんか宝石とかも売ってて、で言ってディスカウントとか言って商売一気あるところにもありました。今のアクセサリーショップが1個だいたい2万円ぐらいで売ってました。だから万博で出店できたら最強そうですね。だからディスカウントとかの下りもしてたんで、ちょっと商売感ありましたね。唯一商売感ありましたね。コモンズ絵だけはすごく面白かったです。結構コモンズ絵おすすめかも。みんな全員おすすめかも。一番面白かったかも。じゃあ次行ってみましょう。次向かったのはポーランドパビリオンに向かいました。なんでポーランドかって言ったら、なんかちょっと一番少なそうやったからです。だいたいこれぐらいで、結構日曜日の夕方狙い目なんじゃないかなと思うぐらいの人の量ではありました。なんか夕方ぐらいになるとやっぱりショーを向かう人も多いので、日曜日の夕方が一番ベストなんじゃないかなって思いました。だいたい30分以内では入れましたね。それではポーランドパビリオンも行ってみましょう。ポーランドパビリオン、ヒーリング系の感じで入って結構良かった印象です。まずはコンピューターで自分だけの花を作る感じでした。僕はちょっとめんどくさいんで適当にやっちゃったんですけど、みんなゆっくりやってくださいね。なんでゆっくりやらんかったかっていうと、めちゃくちゃ可愛いスタッフ見つけたんですよ。万博で一番綺麗なスタッフさんです。めちゃくちゃ綺麗。ありがとうございます。ありがとうございます。マジでこの人めちゃくちゃ可愛かった。万博は各国の美女がおるのもめちゃくちゃ見どころよね。男からしたらごめんなさい、女性の視聴者さん。他の見どころはこのほうきがカサカサ回ってるやつと、あとは音を主軸にしたヒーリング系のお部屋があって、まあなんかすごい良かったです。ちょっと進むと1階に降りてポーランドが舞台となった作品の展示とかがいっぱいされてたので、僕はこっちすごい好きでした。サイレントヒルとかめっちゃゲーム大好きやし、スーパーホットもポーランド初のゲームっていうことを知れてすごい良かったです。他にも60秒で防空壕を耐えきるゲームもポーランドでした。
以上なんですけど、見やすいし自分のペースで歩けるのが何よりも良かったです。他にもたくさんの展示がされていたので、気になる方は現地で直接見に行ってください。で、最後はお土産コーナーって感じでした。すげえ良かった、ポーランド。しかも中のスタッフがクソ可愛かったっていう、それだけで満足かもしれないっていう感じでしたね。ついてたのでまだまだ行きます。こっからはコモンズ D がガラガラやったんで入りました。結論から言うとコモンズ D ここも結構良かったです。聞いたこともない国だったり、海外旅行じゃ普通行かない国たくさんあったのですごい良かった。タジキスタンとか普通海外旅行で行くって感じやん。でしかもこの通路見てほしいです。モルドバ、コンゴ、いろんな国あってびっくりします。いつかアフリカ一周とかやってみたいなとか思うけど、なかなか勇気いるよね。でも大丈夫、ここはたくさんの国が出店してくれてるのでほとんど解決します。行った気持ちになれるし、一歩踏み出そうっていう機会にもなるよなと思いました。あとパキスタンがすごくて、パキスタンのこのちっちゃなところなんですけど、1個のパビリオンみたいになってて、中全部岩塩で1個のブース作ってるっていう、もうすげーと思って、なんかこれ触っても OK みたいで、しかも床も岩塩っていうのすごくないですか。パキスタンちょっと行きたくなったけど、パキスタンってテロのイメージが強いからあんま行きづらいっていうところをこういうブース出してくれてるのとっても嬉しいとやっぱり思いました。ていうか今調べてんけど、パキスタン渡航禁止らしい。あと僕ちょっと感動したのはマーシャル諸島のブースですね。マーシャル諸島のブースに、核実験施設で使われたマーシャル諸島の歴史みたいなところも踏まえたマーシャル諸島の紹介があって、すごいなんかグッとなるものがありましたね。最近そういう映画見たからかな。コモンズ D はめちゃくちゃ面白かったです。コモンズ D もめちゃくちゃ面白かったです。コモンズ A と D だけおもろいなっていうイメージです。そうな国とか紛争地帯だったり、物理的に行けなさそうな国の展示があったのがすごい良かったっていうところかなと思います。あとはマーシャル諸島とかの核実験とか、歴史好きな人やったらなんか結構好きな内容になってるのかな。その辺が全面的に押し出されてたりして、歴史好き、世界好きな人やったら楽しめる内容だったなって思いました。コモンズ D ですね。コモンズ D はラストはオマーンパビリオンに行きました。オマーンパビリオン真っ赤っかで目立つからいいですよね。いつも結構人並んでるイメージやのに、ここ今日は並んでなかったんで行きましたね。次はラストオマーン行きます。サクッと15分ぐらいで案内していただきました。やっぱ日曜のこの時間最高やなっていうのは思いましたね。だいたい日曜日の8時ぐらいです。ちなみにここからオマーンパビリオン結構面白かったです。中入ったら没入感のあるような感じで、イマーシブシアターみたいな状態になってました。オマーンパビリオンもう一部屋あって、もう一部屋移動した先は映画館みたいになってて、結構クオリティ高い映像が流れて、オマーンの国の紹介だったり、これからどうしていくかっていうのが紹介されてて、もう没入感あるし見やすかったです。めちゃくちゃ良かった。どうでしたか？結構見てる感じ面白くないですか？
プロジェクターと映像が使われてて、それの融合コラボレーションがすごい面白かったです。帰りもこんな感じで写真映えしそうな空間が広がってました。この形結構好きですね。丸い赤丸い赤丸い赤みたいな。マンパビリオン見終わりました。最高でしたね。もうビリオンなんか没入感のあるイマーシブシアターみたいな感じで、プロジェクターとスクリーンの映像が連動しててすっごい良かったですね。これ映画とかでも導入したら2時間映画どっぷり使って見れる、もう現場におるみたいな映画が見れる可能性もあるかなって思いました。すごかった。これはちょっと思わんだけ別格かなって勝手に思いました。ということで8時なんで今日の万博は以上で帰ります。日曜日ですけど、万博人多いのかっていう検証だったんですけど、日曜日でめっちゃ人多くてどこも行かれへんのかなと思ったけど全然大丈夫ですね。結構普通ぐらい、平日ともう遜色ないぐらいの人の数ですね。やっぱり夜この時間ショーや噴水ショーとかがやってる時間なんで、結構パビリオンには人少ないのでおすすめって言ってました、万博マスターが。で日曜日でも万博はそんな混んで動けないっていうことはないっていうのが分かりましたね。そんな感じで今回の調査は以上にしたいと思います。皆様今日もご視聴ありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。